こんにちは、皆さん。元気にしてますか？最近全く動画を投稿できなくて本当に申し訳ないです。今日という日は僕にとって一番最高の日であること伝えておきます。後ほど報告します。僕の人生の一番楽しい時期がやってきたんじゃないかなっていうぐらい最近とっても繁盛してます。理由はよくわかんないんですけど、まあ今まで頑張った結果なんじゃないかなと僕は思っております。ところで話が変わりますが、皆さんお化けって信じてますか？この世の中にお化け、または幽霊、見える人がいるって言ったら皆さん信じますか？逆にどう思いますか？そんな人本当にいると思う？いやいや、いるわけないでしょ。ただの頭のおかしい人なんじゃないかって思うでしょ。確かね、仏教にもね、いろいろそういう話は教えますけど、まあ、信じる人もいれば信じない人もいるんですよね。僕はね、最近そういう不思議な人に出会ったんです。なんとこの人は霊感があるんですよ。というのはお化けを見えるんですだけじゃないんですよ。まあいろいろこう、まあ、お化けを見えたり、そういうの感じたり、なんかこう悪いところに行ったらな、ここはあんまり良くない場所だとか、そういうことを言ってくるんですよ。不思議なんですよ、それが。まあ、僕も最初信じてないんですけどね。まあいろいろこう重なってて、結局僕も信じるようになったんです。今度僕とその方とね、対談した動画を投稿する予定でございます。まあ皆さん楽しみにしていてください。ところで、今日はなんと10月6日です。何の日か分かりますかね。この世の中には猿が生まれてきたんです。ハッピーバーデートゥミー。まあどうでもいいわ。いつものね、誕生日は僕にとってまあどうでもいい日だったんですよ、今までは。でも今やっと気づいたんです。これは僕のこの人生にとってとても大事な日なんじゃないかって。僕をこの世の中に産んでくれた親に感謝、もう改めて感謝する日なんじゃないかなと。おはようございます。ヘロニジランドワラおお。まだ似てますね。ミズリンデッカコールレギティ。これもかりおでおやらでなら天気をきやんなかったわけで。いいもかる。ねえ、ティング、そちらがあれやくるべへんもでえと。いきやんてかみ。こまりえりだ。たじゅったい。たじゅったい。たじゅったい、あれがねやんの。全部そこだね、いとこ。ありあり。たいぶりだね。オッケーオッケー。それから皆さん忘れないでください。これだけは絶対覚えておいてください。自分にとってね、一番重要なのがまず夢を持つことですよ。もう夢のない人なんてもう信じられないですよ、本当に。それからね、自分に投資をすること。僕もね、やっと気づいたんですよ。もう自分なんかどうでもいいやみたいな感じで思ってたんですけど、で本当はそれ気づいてないんですよね。で自分に投資をすること、自分好きなことをやってあげる。自分にね、自分好きな服を買ってあげたりね、もう好きなものを買ってあげたり、好きなことやってあげたり、まあ、そういうことをね、投資するって言うんですよ。あと自分を愛することです。この3つだけは絶対に忘れないでください。本当にもう自分、まず自分を大事にすること。自分があってからこその世界があるっていうふうに覚えておいてください。それでは皆さん、次の動画でお会いしましょう。じゃあ今日はハッピーバーデーで終わりたいと思います。それではまたね。じゃあねー。